テレビをご覧の皆さん、こんにちは。こんにちは。埼玉わらびから YKJ が全世界に向けてお送りしている音楽番組ボイスのお時間です。よろしくお願いします。ドラムコーラスの周吾です。ボーカルギターの若安です。よろしくお願いします。はい、ということで始まりました、はい、ボイス第89回です。大丈夫ですか？苦しくないですか？苦しくはない、苦しくはないよ。ただ喋りづらいだけで。すごいですよこれ、ね、あの家で作ったすごいですよね、マスクをつけて登場ということで、今日は諸事情で、はい、距離を空けてお届けしておりますけれども、ね、距離が空いてるとあのチーフがねすげえ勢いで振ってんでね、ちょっとあのポンポンリレーするときは気をつけよう、ね、チーフがこうやってなって追いつかなくなっちゃうから卓球みたいなこと。やめようやめよう。だからそういうのところで、はい、番組でゆるっと募集した、はい、やすじさんへの誕生日プレゼントですけれども、はい、なんと一つも届いておりません。そこにあるそこに見える、たくさんいただきました。ありがとうございます。ということでですね、早速僕が一つずつ開けて持って帰りたいと思います。どれからいきますかね。これですかね。ありがとうございます、はい、かわいい、かわいい包装ですよ。はい、やすじさんこれ開けてください。じゃあ一つ目です。じゃあではちょっと開封させていただきます。ちゃんとあのカメラに見えるように開封してくれる？そっち向けないで。そう、はい、あ、お手紙が入ってますね。呼び捨てですね。やすじへ、お手紙、やすじへって。いいね。ありがとうございます。いいよそういうの大事、ね、やすじへ、ありがとうございます。いいよ。フェスカーラでのエプロン姿が良かったので、はい、ってことでエプロンですかね。あら、家で料理するんでしょ、だって。あら、これエプロン自分のは持ってないですね。料理するのに。そう、いつもハチマキし、あ、じゃハチマキじゃない、ねじってねじってタオルを、あ、エプロンいただきました。うわー、かわいい。ありがとうございます。つけてつけて、ほらつけて、どうやってんだこれ。つけてつけて、よいしょ。エプロン、これ、あ、あ、もう行こうか。お前、本当に。おしゃれなエプロンいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。何するの？これであの料理を作ってご提供させていただきたいと思います。誰に？どこで？ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、絵のプレゼントじゃないですか？あららら。かわいい。やすじ。かわいい。ななみ、ありがとう。かわいい。ハビバースデーやすじ大好き。かわいい。ナミちゃん、ありがとう。かわいいです。ありがとう。じゃあ続いて、はい、こちら。はい、こちらは、僕がいただきます。なんだよね。違う。ありがとうございます。これは嬉しいですね。何ですか？すごい、365日のスープというスープの辞典をいただきました。うわー、すごい。つながってますね、先ほどのエプロンしてスープの時点を。なんかいつからこんな料理キャラになったの。そうですね、ちょっとすごいじゃん。ありがとうございます。とは、あら、ありがとうございます。これは消える、なんだっけこれ、なんて読むんだっけ、フリクションボール、なんですかこれ。消えるボールペン、消えるボールペン、これで歌詞を書けと。ペンケースもついてます。めっちゃおしゃれ。焼き菓子かな。焼き菓子いただきました。ありがとうございます。ボイスを毎回楽しみに見ていますと。あ、嬉しいね。今はなかなかライブで会えないので、この企画にプレゼントしたくて送ってみました。おめでとうございます。大変な時期に配信などを頑張って配信してくれて嬉しいです、うん、体にはお気をつけて頑張ってくださいって、うん、ありがとうございます。あ、お手紙ありがとうございます。スープの素とかじゃん。あ、なんか可愛いぞ。なんだこれは。何、放送事故だよ。ポルチ、ちょっと待って、ポルチ、ポルチーニソルト、塩、お塩ですね。何これ、超おしゃれ。なんか調味料ですよね。調味料ですね、これ。何それ、何何、反対向きじゃないそれ。ワンちゃんの方、包装に入ってる。かわいい。ワンちゃんの瓶に入ってる塩、
ポルチューニマッシュルーム、ポルチーニソルト。お誕生日おめでとうございます。お料理をよくされているのでよかったらお使いください、追伸この間のボイス生放送ありがとうございました。元気が出ました。またやってもらえたら嬉しいです。はい、ありがとうございます。お塩ですね、これ。ありがとうございます。料理をしろということですね、これはもうおうち時間ですね。いや本当にそうですよ、もう。いや本当にたくさんのプレゼント、はい、ありがとうございます。料理をねちょっと頑張って行きたいと思います。いつまでですね、この距離感で放送するかは分かんないんですけど、はい、だんだんとその、お出かけも難しくなってきたらですね、きっと安地ハンディが自宅からになると思います。何自分で料理作って自分で食レポして、でその作った料理に向けた曲を多分曲歌うみたいないいですね、感じになってくると思います。その時はきっとポルチーニソルトと、いやこれ本当に使いますよ、ありがとうございます。そして辞典がね、役に立つんだと思いますけど、頑張ります。頑張りましょう。音楽とともに料理も頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます、ということで、はい、ボイス第89回スタートです。今は、基本的にはみんなお家で過ごすっていう、ね、まあ、お家時間みたいな、ね、言葉もありますけど、家の中でどんな過ごし方をしてますかというようなことを話していこうということで、YKJ は家で何をしてるかをこれに書くと。なるほど、そういうパスが出ました。ピンポーン。早いな。ピンポーン。はいよ。私の、家でやっていることはこれです。はい、ででん。そんなにシンプルな皮。まあ日頃からそうだよ、ね、言ってもですね、僕、まあ、僕らそうですけど引きこもり体質なんですよ、本当に。なんか、フットサルとかをまあやってるからすごく活動的なイメージ持たれるんですけど、ライブとかリハーサルがなければ、基本引きこもりで家でレザークラフトをしては、それを一眼レフで写真に撮り、インスタグラムに上げるという、すごいやってますね、誰にも会わずに、だからなんかこういろんなやることはいっぱいあるんですけど、移動時間がなくなったので、もともとだからデザインとかそういうこともやるじゃないですか、だからまあ基本テレワークなんですよ。ただ移動がなくなったから移動の時間分がレザークラフトの時間になっている、いうことで。もう自宅で皮いっぱいあるんですか。あのね、多分本気出せばお店ぐらいあるんですか。1年ぐらい。あ、マジですか。出歩かなくてもいいぐらい皮あるんですか。皮はパーツのがないぐらいです。なので僕は家でレザークラフトやってます。僕は一つ曲作りですね。普通だな。マサトからも陽子からも応援メッセージをいただきました。僕の両親ですね。実家に帰ろうかなと思ったんですけど、ちょっと帰ってくるなと。今はちょっとね、いろいろあるから。曲作りに励みなさいっていうご両親の言葉もいただきながら。で、2つ目、カバー曲祭りということで、いろんな曲をちょっとカバー練習をしています。ちょっと弾き語り動画とかもちょっと歌ってみないとか、ちょっと歌ってみない思ってるんですけど。今ちょっと歌ってみない。そのさ、適当な感じで良くないよね。今さ、言ってるんだけど。で、最後、料理ですね。ありがとうございます。これ最近僕、ハマってるもの、ちょっとね、コンポ初公開、あんまり教えたくない最近ハマってる料理、2つ皆さんに今お伝えしますからね。いいですか。本当に教えたくない。わさび菜とタコのサラダ、まず。これ、やばいです。はい。あともう一個、これ絶対ちょっと待って、もうちょっとなんか言え。これほっとこうと思ったら続くだろうなと思ったから、話がわさび菜とタコのサラダです。で、次はそこをもうちょっと掘り下げて。美味しいんですよ、これもう本当に。もうハマっちゃって僕、これわさび菜を一つ買ってきて、わさび菜ってね、草があります。草っていうのもあれですけども、あるんですけど、それと生のタコをね、これをちょっと切って、一緒に和えるんですよ。ポン酢とレモンをちょっとキュッて絞って、あと塩とか胡椒で少し味を整えるだけで、もう相当美味しいサラダになります、これは。で、もっと教えたくないのがこの下ですね。
サバ缶とトマト缶を煮込むだけです。僕いつもチキンのトマト煮を作ってるんですけど、ひょっとしたらそれより美味しいんじゃないかってぐらい簡単にできてしまうお料理になってます。要はサバ缶のあの水煮ですよ。味噌に入れちゃダメですよ。サバ缶の水煮のサバ缶とトマト缶を1個混ぜて、あともう本当にちょっと塩とか醤油とかピピピって入れるだけでもう、これはダメだ、トマト煮を超えてしまうと思うぐらい美味しいです。手軽にできますので。サバ&トマト缶っていうのは、うん、何だって食べるの？主菜、副菜、つまみ。つまみ、あ、つまみなんだ。つまみでもいいし、でもお腹いっぱいになる、スープっぽくなるから。ちょっとお分かりいただけたなという感じでですね、はい、以上お家の過ごし方紹介しましたけれども、はい、なんかこうせっかくですから、うん、こんなのやってますとか、あるいはこんなことしてください、あ、家で、そう、よければぜひそんなのも募集したりしながら、はい、以上 YKJ のお家の過ごし方ご紹介しました、はい。はい、ということでお知らせのコーナーです。はい、4月の16日から、ラジオ番組をやることになりました。なんで笑ったんだよ今、真面目な話だろ。いや、テレビなのになんかラジオっていうのはあれかなと思って。全然、何でもなんてことないよ。YKJ やすじのミュージックノーベルという番組がスタートしました。FM76.7MHz ですかね、コーノスのフラワーラジオさんから、4月16日の木曜日の夜7時から8時の1時間番組でございます。すごいよ、本当にすごい。それ以降毎週木曜日の7時から8時と日曜日の24時から25時間、週2回1時間番組がこう流れるということなので、パソコンからと、あとスマートフォンからも聞けますので、ぜひ聞いてみてください。詳しくはですね、 YKJ の、ホームページに僕のブログがあるんですけども、チェックしていただければなと思います。はい、よろしくお願いします。そしてもう一つですね、はい、先日スタートしました YKJ オンラインアコースティックライブ、はい、オンラインアコースティックライブ、ウェブ配信で、YouTube ライブの方でですね、 YKJ のライブをお届けするっていうのを、はい、スタートしました。僕らにできること何かないかなって一生懸命考えたんですけど、結局僕らには音楽しかできないよね、そうですね、音楽を届けることしかできないっていう思いになりましたので、それを形にしたのがそのオンラインライブということで、いずれまあそのまたこのボイスの YouTube ライブ会みたいなのもあったらいいなと思いますけれども、なかなかこう大勢で集まることも難しいので、その点僕らは2人で完結するっていうのはまたちょっとこれはそうですね、強いんじゃないかなというところで、可能な限り続けていければと思ってますので、はい、次の放送は14日火曜日の、夜の8時予定してます。そうですね、でまあそれ配信が終わってもボイスと同じように可能な限り見れる形で残していこうと思ってますので、はい、ぜひ少しでも見ていただいて少しでも元気になっていただければと思ってますので、はい、ぜひチェックしてみてください。よろしくお願いします。お願いします。以上告知のコーナーでした。はい、やすじくんが、プレゼントを開けるのに手間取りすぎてですね、そうですね、ちょっと本当は今日ライブするスタジオライブお届けする予定だったんですけど、ちょっとなかなか開けられなくて時間がなくなってしまったので、それは次回の放送でお届けできればと思っております。はい、わかりました。外出自粛が続きますけれども、適度に体を動かしたりしながら健康にくれぐれも気をつけてですね、またライブでお会いできるようにしましょう。ではまた次回お会いしましょう。ありがとうございました。